れが完全なる身勝手の極意のスピードか。あの神々しさ素晴らしいです。これならば悟空さんはいけますよ。身勝手の極意が何だと言うんだ。試練は負けない、どんな時もな。パワーアップしたからといって調子に乗るな。かき消しただと。あれだけ苦戦してたジレンを圧倒してるぞ。さすが父さん。これならば我々第7宇宙の勝利は間違いなしですね。